16、10、答えはこうやって考え方をこうやってやるんだぞ。ごめん。18、19、14ってことは名前なんだ。違う、28だったから14。あれ、ちょっと待って。7でしょ、7。そう。やっぱ14枚だよ。これ分からない人これ見て、これ何名か小島からどうしてる14だよ。7枚。 7枚だな。7枚だよ。やっぱ7だってさ、 7でしょ。だってここ切れてないもん。切れてないの。 7だよ。7。あ持ってた。あ、1、2、3、4、5、6、7。7枚だよ。じゃあ第3問、4問。林新聞を読もう。小島読んでみるよ、4番。18、17。これ違う。オッケー。 4番。うん。ここに厚さ 0.1 ミリのとても大きな紙があるとします。これを半分に折ると厚さは 0.2 ミリです。さらに折ると 0.4 ミリになります。実際には不可能ですが、もしこのように紙を半分に折り続けていくことができたとしましょう。ではその厚さが東京タワーの高さを超えるのは何回目に折った時でしょうか。では東京タワーの高さは333メートルです。333。333でしょ。分かった。 0.1？ そんな 0.1 割っちゃダメじゃない。だって1回折るごとに倍々になってくるから。2回目は 0.2 で、その次 0.4 で、その次 0.8 で、その次が 1.6 になる。あれ128だ。今128。光何人だ。まだやってる。1回目が 0.1 だぞ、2回目 0.2 になるんだぞ、3回目が 0.4 になるんだぞ。あ、そう、あ、待って。だから倍に。表でもいい。ん？表でもいい。これでもいいにするよ。2、1、2、4、8、16、ずっとそれやんの。うん、32、64、128、8回だ。それ333までやる。うん、256だよ。そりゃ無理だよな。だって256でストップしたの。25.6だよ。8でしょ。ミリだからな。20で、ここに小数点つければいい話だもん。だから20。で、ここにで最初に高さを超えるだから、はい。もう倍しなきゃいけないんだよね。はい、終わった。何回よ。 50？うん、 50って言う。 9 50ばっかりでできないよ。無理。50じゃ無理。9回？ 9回。無理だよ。9回だったらもう 0.9 じゃん。1、2、じゃあ東京タワーの高さになるかとか確かめていけばいい。 0.1まで止めよう、9回。だってこれだんだん倍になってくるでしょ。だからいくら倍になったって9回じゃん、お前。あんたミリとメートルと単位間違えてるぞ。絶対間違えてる。なあ、あ、確かに51点。 0.1 メートルじゃないぞ、お前。0.1メートル。何これ。寒こっち。俺もわかんない。どういう？ 0.1メートやってみて、早く。出してみるいいか。考えて最初にな、やってみてよ。ルかける10とか。最初が 0.1 ミリだろ。やっとセンチになる。で2枚目が 0.2 ミリになるわけよ、高さが。かける10。2回目がその次が0、これを半分が 0.4 ミリになるから 0.1 ミリ、0.2 ミリ、0.4 ミリ、0.8 ミリ、1.6 ミリ、3.2 ミリ、ね、6.4 ミリ、12.8 ミリ、25.6 ミリ、551.2 ミリ、102.4 ミリ、204.8 ミリ、どうだ49.6 ミリ、9182、18364というふうにどんどん増えていくわけじゃない。これで何回か折っていくと1回折って2回3、4、5、6、7、8、9、10、11、12、13、14回折るとミリだからやっと1メートル80センチになるわけ。何ミリでメートル？ねえ、林何ミリでメートル？何ミリ ?1000 ミリが1メートル。1000ミリが1メートル。1000ミリが1メートルって言った今。100メートルって言った。1
1メートルでだけどそのやり方してるとただ本当にただ努力だけの問題になっちゃうから計算でできないかってことなの。もうやだ。もうこれ俺これやり俺こっちやりたい。3メートル6番。オッケー、じゃあ6番やりたいっていう俺5番やりたいちょっと飛ばすぞ。自分やりたいもんでたい俺5番やりたいやりたいもんで、よし6番やってみな。これやってもいい？じゃああんたそれやんね。俺6番。じゃあ6番やってみるそれ。 6番楽しそう。じゃあ俺5番6番ほんであんた5番やで。小島何番やんの？数の合計え俺きつい4番やり続ける。オッケー4番やってみろお前努力だよそれは。2048。影の部分は？何これこれクソむずい96でこれで13か。九九山の掛け九九の表です。この81個の合計の数を求めなさいだ。あ、俺やっぱ5番やりたい。なんで急に変えるなお前。このようにこのようによしできいいよた。何ができたの？え13回。絶対に違う。絶対違う13回だとこれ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 100回以上じゃない。違うよ。13回で何ミリになるよ。9000だからたったの9メートル。ミリかよ。ミリだろ。そうだよ。ミリ。たった9センチ9センチ過ぎてじゃあ激戦できるわもう10倍すれば。いや10倍じゃない今度また倍だもんで。で96。でもこれを永遠簡単にやるもんないからね。やっとミリから越したぞ。333メートルだろ。まだ6ミリ1、2、3、ミリだよ。まだ409センチ。怪しいできた。130回。違うもうデタメってダメだそんなのは。デタラメじゃないよ。デタメだ。丸にしようこれ難しいよデタラメじゃないんだけど。1、10、100、かける1000 10万、しかなくなる10万、100万、333万目、3万ミリ。 333万ミリにならなきゃいけない。そうだよ、333万ミリにならないからお前。違う。 333万回1回折ったら2、4、5と2、4、8、16と増えてくんだぞお前。 333万ミリ ?3 万か。今どこやってんの333万まで頑張るぞ。疲れるよ。怪しいもうおしまいだ。大丈夫。これ命に関わるよ。大げさなそりゃない。多分ねこれ寿命が尽きた頃にできると思う。じゃあお前に敬意を表してお前に紙あげるから。384とは、俺も。やっと万に行ったんだけど。そんなのは私足したなんかやっちゃいかんぞ。計算使うんだぞ、掛け算使うんだぞ。13、嫌だ。 15今であれ、俺今どこまで行っ9かける2た7 45。はであと少しだ。これ意味だからだ全然少しじゃない。うちもまだ全然少し点でしょ。あ、待って、俺今何やって何これ。全然少しじゃない。来週これ寿命尽きた。111万111万。 111万どんもんでやってる 1? え、何 ?111 万あ、間違えた間違えた間合って違える林111万なんとかでしょそれはやっぱり1の段から2の段、3の段で順番に足してで合計するのが一番いい確実な方法だぞ。た。だから俺それやってちょっと待って、もうこっちはもういいこっち方法ないこっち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 はこっちああ、こっち4番はみんなそっち行ってんの。僕もどこやってるか分かんなくなっちゃったから。 4番111万6万か。111万なんかみんなだんだんうるさくなってそんなたくさんやな。そんなんやったらもう天国行っちゃう。は100万回持ったら天国7、行くよ。 2。折れないけどな、お、実際に。できた。できるわけないよ。やっと万いった。それだけ。 15、16、17、18回目今。でも点をつけたらもうダメなんだよね。うち点つけてやんないとわけわかんない。点つけたらも自うおしまい。分でやるんだけど、まあ、ああ、もうおしまいだ。死ぬ。これ。かける10にしようかな、もうここだ。 13、12、10。走ってさ、楽にできるやり方知ってんの？楽々法知ってる？あ、よし、やってんのかよ。